セレクションチケット、プチセレクションチケットって何？俺6枚持ってる。その6枚持ってるって、あ、ここに出てた。じゃあなんか1個交換できるってこと？過去のイベント PSR。 はー、キリコいるね、おるね。この、まあ、全部の絵柄をさ、こう見ていきたい気持ちあるんだけど、わーわー、天使、わー、めっちゃ可愛いじゃん。はぁ、え、なにこのさ、フォークとさ、ナイフさ、飾りで最初置かれてんのかなと思ったら、これ浮いてんじゃん。ちゃんと影があるよ、この下に。俺が持ってんの？このナイフとフォーク。はぁ、セットじゃないじゃん。どうやってカメラ構えてんのって、これ写真撮ろうとしてるんじゃなくってさ、ただの俺の視点じゃん、これ。あー、な、いや、俺あんまりゲームでイライラしたくないんだけども、なんか、もうマジで腹立つ。なんでそういうことするの？影書いたらもうその事実が確定するじゃん。カメラマンじゃねえんだよ。ムカつく。だってこれプロデューサーでしょ。こういう視線をさ、キリコにさ向けられてる。お前母とか言ってんじゃねえぞってなるわ。はあ、なるほどな。あー、やば、ダメじゃん。ダメ、ダメだよ。講師を混同するな。病院じゃん、病院じゃんか。これ何、セットならいい。セット、こういう、あの、病院セットならいいけど、これプライベートじゃん。映すなよ。仕事やぞ。踏み込むなよ、もう。柔らかい笑顔。いや、眩しいわ。これドラマの撮影かな？ドラマの撮影だって思いたいけどさ、ここに書いてあるのが役柄の名前じゃなくて、ゆうこくきりこなの。撮影とか CM とかだったら、書かないでしょ？名前。ひらがなで書いてある。ちっちゃい子でも読めるようにちゃんと可愛くデコレーションしてあって、ひらがなでゆうこくきりこって書いてある。撮影じゃねえんだ。腹立ってきた。え、これ1個しか交換できないの？